シオン、少しいいか。休まないの？少し話がしたいと思って。話すことなんてないけど。そうか、邪魔なら戻るよ。別に邪魔とも言ってないわ。ああごめんなさい。他人といることに慣れてないの。何を話したらいいのかもよくわからない。別にそんな構えなくたって。そうだ、子供の頃の話とか。ずっと茨があったからこれといって。そういえば友達がいたわ。友達？古い古い人形よ。ああ、子供の頃の私にとってはそれが気兼ねなく触れ合えるただ一人の友達だったわ。着替えをさせたり、食事の時に膝に置いたり、ずいぶん一緒に過ごしたわね。尋ねてもいいか？私が人形遊びをしていたのが意外？そうじゃない、ただその人形誰がくれたのかと思って。覚えてないわ、ずっと昔のことだし。今はその人形はどこにあるんだ？レネギスを離れる時置いてかざるを得なかったの。残念だけど多分もう残ってないと思うわ。